地元の皆さんの前にご挨拶をさせていただきに伺いました。地元ハイランドで生まれ、ハイランドで育ち、そしてハイランドで暮らす42歳田中洋次郎です。かつて大学生の時に小泉進次郎代議士の家庭教師をやらせていただいておりました。そんなご縁もあって、今横須賀市の市民代表の一人として横須賀市政の仕事をさせていただいております。私はハイランド生まれ、ハイランド育ち。横須賀は本当に多くの課題があるんです。先ほどからお伝えしているように、人口が急激に減って、そしてお金がなくなっちゃいました。行政の財布はすってんで、だけど国や県から借り入れをして、なんとか今予算を食いつないでるんです。その他に横須賀市の財産である不動産をバンバン売っ払って、それでこの町の財政をなんとかキープして、どうもありがとう、ありがとうございます、どうもありがとう、かわいい3人高校生ありがとうございます。15年間で3万3千人の人口が減って横須賀、3万3千人とは葉山町 総人口と同じ数です。一つの町がたった15年間で一人もいなくなっちゃったのと同じ状況、それが今の横須賀市の現状です。誰かが自分がやらなくてもやってくれるだろう、そういった投資政策の薄さ、これが私は非常に問題だと思っているんです。どうもありがとうございます。どうもありがとうございます。パスの中からありがとうございます。私たちの横須賀の将来は市長が握っているわけじゃない、我々政治家が一手に引き受けているわけでもありません。この横須賀の将来は私たち一人一人市民の手の中にある。私たち一人一人の行動が、言動がこの場所の将来をしっかり強くしていく。そのために田中洋次郎は約束します。この教育をもっともっと強く、そして優しい皆さんが次の世代の人たちがしっかり育っていくような教育を作っていくことを約束します。そして医療についても、ここで暮らす人たちが安心して人生100年時代において健康で、しかも現役でこの街で生きていけるような安心した医療と介護の、そういった横須賀を作っていきます。横須賀には可能性がある。だからこの横須賀に眠るポテンシャルをみんなで発揮しながら、横須賀の力を見せようじゃないですか。そしてそれぞれ一人一人がやれることをやろうじゃありませんか。やろう、見せよう、洋次郎。私の名前は田中洋次郎。どうか投票用紙には田中洋次郎、田中洋次郎、地元の田中洋次郎、どうぞ皆さんの大切な大切な一票を田中洋次郎に預けてください。田中洋次郎に託してください。どうもご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。それでは行ってまいります。ありがとうございました。横須賀最高、行くぞ横須賀。田中洋次郎、行くぞ横須賀。